ビーガンキリマンジャリガー、ワクワクが止まらんの。はい、ということで覚醒フォルム、うん、消すだけだ。アリ一匹逃がしはしない。こんなものか。カミソリ。強くなったのは何もお前だけじゃない。中間六王眼、貴様遊びじゃねえんだよ。バウンティーラッシュ。はい、ということで覚醒フォルムロブルッチが超レジェンダリーキャラクターで登場いたします。やったー、はい、いますね、うん、いいですね、この2人でちょっといいですね、この2人かっこいいですね。ハクもだいぶ強そうだよな、ね、いいですよ、いい感じです、うん、勝負は避けられんようじゃのう、うん、俺はこいつを切りゃいい。おい、とはこんな感じですね、はい、で通常攻撃は斬撃を飛ばすような、通常攻撃リーチ長いですね。長めですね、結構、はい、長めになってます。対岸にも届きます。対岸は届かない、ギリギリか、じゃあ、楽しいの、はい、じゃあちょっとディフェンダーなのでお宝を出しますね、はい、でここ回復、お宝ゲージの回復速度がすごく速いのでそこ注目してもらえればと思います。20が早い、ぐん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 、めちゃめちゃ速い、早っ、一番早いキャラクターだったんですね。これじゃあ本当最後の残り4秒みたいな時でも核だったらワンチャンって感じですよ、ね、うわ、はい、じゃあ、どちら取りに来てもらってもいいですかね。通常攻撃に吹っ飛ばしがあるので、まあ、ロジャーの攻撃もこのような形で吹っ飛ばしてまたすぐ回復して、また吹っ飛ばしてまたすぐ回復できるという、はい、ロジャーさん相手でもこれか、ね、うわ、非常に守りに長けたキャラクターかなと思っております。ではもう一回スキル使いますね、スキル、はい、非常に長押し、長いスキルとなってます。時間長い、後から来たやつも、後から来てない、誰も近づけないじゃないですか。うわ、スキルとなっております。えーと麦わらの一味に対して与えるダメージが、はい、上がりますので、ビガンですね、キリマンジャイロですね、うん、キリマンジャイロを、マグロとか、まあ、ルフィとかですね、に対しても非常にこう強く出れるような形となっております。すごい、このスキルがいいですよね、こう長くて、長い、近づけない、ずっと近づけない、ずっとここにいられると嫌ですね。で離すとスキルをこう放つよ、離すとスキル、まあ、自分の2位のタイミングで変えることができます。はい、じゃあ倒してもらおうかな、次ルッチに行こうかな。いいけど、この殺し合い日頃の恨みかというぐらいちょっとなんか決めてくるな日頃の恨みをちょっと日頃の恨みほらほら、花見家の日頃の恨みを家の恨みかちょっとなんかあんのかなと思ってお酒じゃないか、同時にないよね
圧がきつい。はい、ルッチさんとなっております。はい、でルッチは、通常攻撃で長押しをすると覚醒状態。覚醒フォルムかっこいい。で、あの攻撃力が上がってるのが見えるかなと思いますし、うん、長押しで戻ると、うん、速度が上がっています。あ、本当だ。で、またすぐに。こっちのマップには映ってないですか、これ。それではですね、じゃあ相手のマップに映ってないかどうかを見せましょう。見せない、すごい。はい、では、ちょっと待ってね、戻すね。はい、はい、じゃあ青木の画面をお願いできますかね。はい、はい、あの映ってないのが分かるんじゃないですか。はい、うわー、うわ、これ裏取りされちゃうな。非常に奇襲することが。これを待ってたよ俺は。となっております。これは楽しい。そうですね、はい。でスキル1ですね、スキル1の乱脚ですね。乱脚、はい、画面の方を戻してください。戻していただけますか。はい、スキル1やりますよ。こうマーカーがこういう風に出てきまして、自分でこれ移動、一気に移動することができますね。なんか新しいタイプの、はい、ものすごい新しい。遊びじゃねえんだよ、はい、うわ、遊びじゃないんだよこれ。でかカミソリですね、カミソリも、まあ、非常にかっこいいスキルとなっておりまして、 移動もすごいできますし、まあ、速度も上がってると思うので、まあ、非常に、裏取りだったりとか奇襲に長けたキャラクターになってるかなというふうに思っております。はい、で、そうですね、じゃあ覚醒フォルムになりますけど、まあ、通常ちょっと今ブースト中だからあれですけど、まあ、通常攻撃もこう多段なので、まあ、セラフィムのですね、あの3回無敵とかも非常にこう激しやすい。うわ、強いですね。倒せる。うわ、はい、もつやられちゃった。やだよ、ね、スネークもう一回出してもらってもいいかな。よし、お待ちください。はい、あでマーカーはあの段差とかは超えることができないので、うんうん、ここ、まあ、飛び越えたりはできないですよ、まあ、行けるところですね。そうです、はい、となっております。じゃあダッシュするね。触るな、ブレーモノ入れてもらってもいいかな。はい、ただ状態上短縮なので、まあ、非常に石化が、はい、石化もされない、はい、そうですね、はい、はぁ、強い。ソルト、じゃあ、爪痕状態を、ロジャーにつけようかな。はい、青ピーの画面見せれますかね。はい、これ今カムサリが持てない状態になってます。持てない、やだ、はい、爪痕走れないです。爪痕状態、うわうわうわ、爪痕状態の解除はどうしたらいいんでしたっけ。時間ですか。時間ですね。うわ、たまらんぞこれは。はい、もうやっつけちゃっていいんだもんね。やっつけちゃっていいです ね、 ね、まあ、あとはスキルとかでも、うん、はい、画面を戻してください。爪痕だな。じゃああれですかね、もう一回ロジャー出してもらって、はい、はい、じゃあちょっとお宝エリアに使います。で、あの覚醒フォルムの時に、うん、お宝エリアにいる敵に攻撃した時体力が 5% 回復する、かつ特性ですね、敵から KO されるダメージを受けた体力が回復するを無効化するスキルを持っているので、うん、じゃあ、はい、やってもらって、ロジャーってあの1回復活があると思いますけど、それを無視して KO することもできます。うわ、ね、すごい、あ、オラオラオラ、いや、まずかったらこう逃げたりとか、逃げて、おお、まあ、非常にこう機動力に長けたキャラクターかなというふうに思います。まあ、敵を倒すときは、まあ、基本的には覚醒フォルム状態になって、うん、裏取りを狙ったりするときは、人型に戻ってっていう形ですね、はい、でまた移動速度だったりとか上がってたりするので、うん、はい、まあ、そこをまあうまく駆使して戦っていただけると、遊びじゃねえんだよ、まあ、使いこなしたら非常に強い強力なキャラクターになるかなというふうには思います ね、 ね、ちょっとテクニカルですよね。そうですね、やれることが多いから、はい、結構
状況に応じて、あの使い分けが必要になるキャラクターかなというふうに思いますので、上級者の方とかが使ったら相当強そうだ、やばいね、これは。そうですね、ロゴもものすごい気持ちいい、うわなっております。はい、素晴らしい。